びきり玄満ほらでも吹いたら針でも何でも飲ませていただけ Monday It doesn't matter if it's Sunday 鏡よ鏡よこの世で一番変わることのない愛をくれるのは誰 I need to ask is this my darling 私の最後はあなたがいいあなたとこのままおさらばするより死ぬのがいいわ死ぬのがいい